さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、インテルコア i7-9700 になります。i7-9700。はい、こちらはみんな大好きハードオフで購入してきました。果たしてラッキージャンクなのか、はたまたジャンク品だったのか。いやサムネとタイトルでもうみんなわかってると思うけど。ということで今回購入したものは、インテルコア i7-9700 です。こちらは今でも中古で3万円ぐらい、ジャンクでも2万円ぐらいする CPU となります。が、今回ハードオフでいつものようにジャンクで購入してきたんですが、その時の値札がこちら。何、動作しないようなので高級な分鎮としてご利用ください。分鎮？はい、5500円という破格ではあるんですが、ジャンク理由に高級分鎮としてご利用くださいと書いておりました。動作しないジャンク CPU なの？はい、ただこれまで動かないジャンク CPU を数々買ってきて、発熱処理がきちんとできれば動作する CPU や、動作コア数を減らせば動く CPU など、いろんなジャンク CPU を購入してきたので、今回ももしかしたらワンチャンあるんじゃないかと思って購入してみました。確かにこれまでいろんなジャンク CPU 触ってきたもんね。ということで、まずはこの CPU の簡単な説明からいきましょう。こちらはインテル第9世代 CPU で、2019年9月に発売された CPU になります。8コア8スレッドでソケット LGA1151 対応のデスクトップ向け CPU。基本クロックは 3.0GHz、最大クロックは 4.7GHz、TDP は 65W となります。今でも中古相場3万円ぐらいの CPU となります。で、ジャンクの CPU といえば、やはり確認しないといけないのが、インテルの保証確認ね。ですです。こちらはインテルの公式ホームページで確認ができるのですが、バッジナンバーとシリアルナンバーを検索して本物か偽物か判断することが可能となります。ではせっかくなので今回購入した CPU も調べてみましょう。はい、ということで今回購入した CPU はトレイバン CPU として判別されました。トレイバン？はい、普通は箱に入った状態で売られているボックス版というのと、トレイバンというのが、OEM や BTO、メーカーなどでの大量購入品のことをトレイバンまたは OEM 版と言ったりします。なるほど、そういった違いがあるのね。で、今回のインテル保証ページの結果で言うと、こちらのトレイバンでの CPU ということでした。まあでもボックス版でもトレイバンでも性能に差はないんでしょ。もちろん性能に差はありませんので大丈夫です。では続いて動作確認をしてみましょう。シュララ。今回使用する検証機はこちらになります。i7-9700 には内蔵グラフィックがついているのでグラボは本来必要ないんですが、こちらのマザーボードに HDMI 出力がないので、その関係にグラボを使用しております。こちらは以前 i7-9700K の検証等でも使っているので、BIOS 確認まではできている状態となります。それではこちらを使って起動確認をしてみましょう。こちらが今回のジャンク CPU になります。ソケットのレバーを外して、CPU をソケットに入れて、ソケットレバーを閉めて、ディテールクーラーをつけて起動確認してみます。それでは電源を入れてみましょう。スイッチオン。ファンは回り出しましたね。画面は出てくるのか。残念ながらこの後いくら待っても画面が出てくることはありませんでした。あら、やっぱり動かないのかしら。ポストコードを見てみると、CPU のところで止まってますね。ということはやはり CPU が、とりあえずクーラーを外して CPU に熱が通っているのか確認をしてみました。これ今電源が入っている状態なんですが、全く熱くないんですよね。あら、やっぱり壊れているのかな。ちょっと CPU をもう一度よく見ていこうかと思います。こちらがヒートスプレッター側になるんですが、特に黒煙等は問題なさそうなんですよね。じゃあ一体何が？ちょっと裏面も見ていこうかと思います。あれ？どうしたの？ちょっとこちらを見ていただこうかと思います。こちらは今回購入した i7-9700 と以前ジャンクで購入した i7-9700K となります。無印と形付きの違いはあるんですが、基本的には物は一緒なので比較してみたいと思います。まずは表面なんですが、画像では9700の方の i が大文字っぽく見えるんですが、
こちらは拡大すると小文字なので、特に大きな違いはありませんね。確かにパッと見は違いはなさそうね。では続いて裏面も見てみましょう。はい、こちらが裏面となります。せっかくなので皆さんもぜひ見比べてみてください。あれ、なんかコンデンサの配列違くない？ちょっと拡大してみましょう。右が9700系で左が9700となります。あれ、これ全然違くない？そうなんです。9700と9700系では実際はコンデンサーの配列に違いはないんですが、この2つを比べてみると全然違うんですよね。確かに。ということはこの CPU はもともと i7-9700 ではない。まあそういうことになりそうですね。ちなみにこちらのコンデンサ配列を調べてみたところ、 i3-9100 の並びと同じということがわかりました。え、ってことはこれには、じゃあせっかくなのでこれ割ってみましょう。え、シュララ。それでは空割りをしていこうかと思います。今回は Amazon で購入した空割り機を使っていきます。こちらは1280円で買ったやつになります。秋葉原とかだと500円ぐらいで売ってたりしますよね。実は CPU の空割りって今までやったことないんですよね。つまり初体験ってことね。まあそういうことになりますね。ではまず金具にセットする前に、ヒートスプレッダーの粘着物をカッターで切り込みを入れていきます。どのくらい切り込みを入れていいのかわからないので、今回は軽くなぞる程度にしてみます。こんな感じですかね。そしたら空割り機に CPU をセットしていきます。こんな感じでヒートスプレッダーが上に向くようにして、もう一つの金具を入れていきます。ネジをどんどん回していきます。ここでロックされました。ここから力を入れて回すと、空割りができるみたいです。お、ドキドキね。それでは実際に力を入れて回してみましょう。あれ？どうしたの？いや多分普通だったら結構力入れないといけないと思うんですが、多分もう外れたんですよね。え？ちょっと金具を外してみましょう。どういうこと？はい、こちらの CPU なんですが、本来ですとこの部分に台と呼ばれる CPU の心臓部分が乗っているはずなんですが、まあ見事に乗っていないんですよね。ってことはこれはリマーク品確定となります。いやー、これはまさかでしたね。ということで今回は見事に偽物に引っかかってしまいました。シリアルナンバーでの確認でトレイバンプロセッサーだったと言え、コンデンサの配列等も大事だなということがよくわかりました。ネット購入とかでも注意が必要だけど、店舗販売も気をつけないといけないわね。ですね。ということでジャンク CPU を購入する際の教訓、インテルの場合は、バッチナンバーとシリアルナンバーでの保証確認、ヒートスプレッダーの文字の違いの確認、そして、コンデンサの配列の確認、もしその CPU を持ってなくても、ネットで CPU の型番裏面、などで調べると、画像が結構出てきたりするので、ぜひ皆さんもお気をつけください。ちなみに、リマーク品は売る方も悪いので、もしどこかでリマーク品を購入しても、そのリマーク品を売ったことで問題になる場合もありますので、絶対に売らないようにしてください。まあ今回の場合は、私が購入して皆さんに注意喚起ができて、人柱になれたと思っておきます。ぜひ皆様もご協力よろしくお願いします。ということで本日はここまで。ぜひ評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。またねー。